にちは。こんにちは、皆さん来てくださってありがとうございます。ありがとう。こんにちは。そう、昨日ちょっとね配信ができなかったので今日配信をしてます。皆さんこんにちは。みんなありがとう、来てくれてさよさよってありがとうございます。やっほー、こんにちは、ありがとうございます。こんにちは。唐揚げのアイコンの人わかる、わかりますよわかります、ありがとうございます。さゆきちゃんハロー、ハロー、こんにちは、来てくれてありがとうございます。ありがとう。昨日2列目の壁側でレイポンのうちわ振ってた人です。わかりますよ、ありがとうございます。レイポンのうちわ持ってた。意外な再生、それな、もうなんか意外っていうキャラが定着してますね最近さゆきちゃんが気になってます。気になるだけじゃなくて好きになってくれると嬉しいですチーム北越推し、あ、嬉しい。ゆきのんですか。そう、ありがとう。昨日のキャンマチの、昨日キャンマチのお見送り会の最初にいたリンゴです。あ、わかります、来てくれてありがとう。今度はねステージ見に来てほしいです。はじめまして、はじめまして、来てくれてありがとう。遊びに来てて嬉しい、ありがとう。昨日指で文字書いたの伝わらなくて、総理全然大丈夫なんだけど、あれなんて書いたのか、あの気になってて、なんて書いたんですか。あれ、今日は唇の発色良きです、ありがとうございます今急いで塗りました、ありがとう。可愛い担当先生こんにちは、こんにちは、来てくれてありがとうございます。昨日公園で最近初めて見たけど意外と可愛かった。出た、意外と。もう毎回毎回配信のコメントでそれある。なんで、普通に可愛いって言ってくれるとありがたいなありがたいです。すいません、ちょっと解きます。さゆきのいいね、あり嬉しい、ありがとうございます。しばらく見ないうちにまた綺麗になりましたか。嘘、ありがとうございます、嬉しい、ありがとう。さゆきってこんにちは、来てくれてありがとう。さゆきちゃんこんにちは、こんにちは。公演お疲れ一本でした、お疲れ一本でした、ありがとうございます、来てくれありがとうございます。来てくださりましたか昨日は。やっぱ雪国の2人なだけあって2人とも雪って名前つくなね。そう、私もびっくりしちゃった。昨日その衣装で靴をこう2人で雪のんと私でやってたんですけど、その時に2人とも雪って名前があってその雪に名前があのなんていう、雪っていう名前が、ま、なんかこう靴に自分の名前が書いてあるんですよ、シールで貼り付けてあって。それで間違えてお互い自分の靴と雪のんの靴みたいな、そう交互に持ってっちゃってました、やばすぎ昨日最善の最善だった、さゆきがよく見えました、嬉しい、ありがとうございます。どうでしたか昨日。ただいま休憩中、いいタイミングですって。ああ、よかった、休憩中。皆さんお疲れ様です。普通通り越してめっちゃ可愛い。嬉しい、ありがとうございます。ありがとう。最近普通に可愛い。だから普通にはいらないですよ。ありがとうございます。でも、こんにちは。昨日のカウントダウン TV 見た。そう、見たかったんですけど、公演だったので、の家族に録画してもらいました。だからちょっと、今ね、ちょっと自主練しに来てるので、家に帰って落ち着いたら見たいなって思います。さゆきちゃんがいるいないでマジで公演の感じが変わるから毎回出てほしい。あ、モバイルメールでも返信してくれましたよね、それ。ありがとうございます、ありがとう、嬉しいです、そう言っていただけて。可愛い担当やりたがっているさゆきさんや。そうです、いつやらせていただけるのでしょうか。オファー待ってます公演お疲れ様って、来てくれてありがとう、ありがとう。あれだよね、なんかさ、あの見たよ、あのレイノンのハートのやつ見ました無事にあのね、私も分かりますMC の安心感違う、マジですか、嬉しい。なんかね、そう言っていただけることが最近とても多くて本当に本当に嬉しいです。さゆきちゃんとほのぴーの2人がいると MC の安心感半端ないね。あ、そう、よくそう、ほのぴーと私がいたら MC が安定するみたいなのをよく見かけて本当に嬉しいです、ありがとうございます。
でもほのぴーがいるから面白くなってるからね、本当に。さゆきちゃんこんにちは、ってこんにちは、来てくれてありがとうございます。虎のかぶり物かぶってお見送りしているまちです。あ、わかりますよ、わかりますよ、虎のかぶり物。さゆきちゃんの笑顔に惚れた、嬉しい、ありがとうございます、ありがとう。もしかして涙袋にキラキラつけてますか。つけてますよ、見えるかな、ちょっと髪の毛ちょっとつけてます、キラキラ。ね、ちょっと待って、オッケーオッケー、前髪が目に刺さりました。こんにちは皆さん、こんにちは。最近のうちは作りました、いつ見せれるかな。ぜひ劇場に足を運んでください、お願いします、お願いします。皆さん、うん、こんにちは、こんにちは、こんにちは。佐伯のさの字が変換できないので、さあ、お菓子の名前使ってるので変換おすすめある。え、私はなんかもう自分の名前ずっと入れてるから、もうさゆきってやったら出てくるんですけど、でもそれでいいと思います。ジレン偉い、頑張ったね。いや、ちょっとあのね、これからしようと思います。ありがとうございます。表情が良くてかわいくてよかった、嬉しい、ありがとうございます、ありがとう。どうでしたって聞かれると意外とって答えるな。え、そうなんだよね、なんかみんな意外とって、もうあんま意外とって使わないでください。お願いします。あみちゃん、かわいいしかっこいいです、嬉しい、ありがとう、ありがとう。昨日も来てくれてありがとう。え、あみちゃん、さゆきちゃん、こんにちは、こんにちは、来てくれてありがとう、昨日もありがとう。こんにちは、こんにちは。今年は花のセブンティーンですか。そう、来年の1月、来年の1月29日で花のセブンティーンなんですけど、まだまだです。昨日の公演入っててダンス惹かれました。本当ですか、嬉しい、ありがとうございます。ぜひ好きになってください。昨日公演入れなかったけど、お見送り会の権利当たってさゆきちゃんに会えた、会えたね、嬉しい、ありがとう。え、待って、てんちゃんいる、てんちゃん、てんちゃんいるわ。今ね、あの同じ9期生の池田てんなちゃんがこの配信に来てくれてるみたいです。てんちゃん、てんちゃん、さゆさゆ、そう、さゆさゆ、なんかね、あのニックネームはさゆさゆなんですけど、まあ、みんな好きな風に呼んでください。よく言われるのはさゆさゆです。結構みんなさ、皆さんそれでに、あの共通理解してくださってる部分はあると思います。さゆきちゃんいない時のほのぴー、ほのぴー、これ何やろ、なんかね、星になってるからなんやろな、地獄の撮ったよ。いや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 、私がいなくてもね、みんなすごく MC できてますよ。なんかさ、私なんか喋り方がさ、自分の喋り方があんま好きじゃなくてね。天の降臨、そう、天ちゃん、そう、来てくれたの、ありがとう。え、滑って、あ、滑って地獄で、ホービーね、まあ、そういう面白い子なんですけど、あのしらける時もあるので、みんなそれは分かってあげてください。空気を読んでしらけるのが一番おもろいと思います。もしかしたらさゆさゆにバレると思ってたけど、バレてた、目立ってごめんなさい。え、全然大丈夫、見たよ、あのいろいろあのツイートとか見ました。私結構ね、いろいろ調べてるので、皆さんのことはわかりますよ。てな、予想、てんちゃんが来てくれた、てなちゃん来室、てんちゃんありがとう。昨日のてんちゃんがマジで可愛くて、ここ最近で一番私の中で可愛い美女でしたね、うん、意外と乙女なさゆきちゃん、こんにちは。だから意外とはいらないです。こんにちは、こんにちは。なぜか変換に登録されてたわ。え、嘘、本当、すごすぎ。渋谷さんなんですね、渋谷さん、そう、渋谷と書いて渋谷です。間違えないように皆さんお願いします。トラヒデさん、ハート、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます。やっさん、何やろこれ、ひよこ、青いひよこ、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、嬉しいです、ありがとう。待って、どこまで読んだ、あった、
公演中の表情が雪です。ありがとうございます。昨日はちょっと表情をねちょっと考えてやってみたので、そうやって褒めていただけてとても嬉しいです。金沢から行くもね、そのうち遠いところからありがとうございます。ありがとう。チケットセンターのアンケート MC は佐伯ちゃんにしたよ。嬉しい、ありがとうございます。ありがとう、やったね、イエーイ。意外と×、思ったよりは丸、思ったより、なんか普通に言ってくれたらいいのに、なんか意外ととか思ったよりはいらないです、それは。てんちゃんやっぴー、やっぴー、てんちゃん、てんちゃん、やっほーなんか配信だと変なテンションになるわ。高校1年生、今高校2年生になりました。今年の春で高校2年生です。やば、もう高2、やばすぎる。あと2年しかない高校生活。初の同期の生誕に参加できてどうやった？自分なら泣いちゃうかな。そう、初、そう、私今まで9期の中で3回生誕祭があって、そう、昨日初めてね生誕祭、それがレイポの生誕祭だったんですけど、生誕祭って、ね、楽しいですね。なんか歌歌ったり、その最初の音楽が好き、あれめっちゃ楽しい。だから初めて出れてめちゃくちゃ楽しかった。でも多分自分のなら泣くと思う。でなんかレイポンのそのなんていうの、お姉様から預かったお手紙を読ませていただいたんですけど、それを読む時もうるうるしたんですけど、意外との反対語は当然らしいから、これは性格が可愛いのは当然ってコメントすら、あ、これからは性格が可愛いのは当然ってコメントすら、嬉しい、ありがとうございます。ありがとう。YouTube で見たことある子だ。本当ですか？ありがとうございます。大人っぽいのに JK なんですよね。そう、 JK です。 SJK です。セカンド JK。 新しく作ったスケボー見えたかな？見えたよ、ありがとう、嬉しい。さゆきちゃんこんにちは。こんにちは。てんなが来てんな。みんな上手いですね、それ。イケてんなとかもうすごいえ、ゴーヤの下り、ゆきの表情笑った。それなもゆきですさゆきとほのぴーの2人は飛び抜けている。本当ですか？ありがとうございます。さゆきちゃんの流れ星みたい。私もしたいです。もう急遽ね、みんな流れ星したいって言ってますよ。したいです、したいな。調べられてるのか。そう、皆さんのこと結構調べてます。なんかなんていうの、世代交代前夜公演とかでいろいろ調べて皆さんが出てくるみたいな感じ。同じ日本海側の県のふわりんとお話、あ、黒田ふわさんですか。黒田ふわさんとはお会いしたことが、お会いしたことあるんですけど、こうお話しする機会は、そう、でめちゃくちゃ可愛いです、本当に。と、今日はみんなお休みな感じだよね。そうですね、お休みです。だけどちょっと私は練習をしに来ました。はい、ちょっとね、お買い物とお昼ご飯を食べてから練習に来ました。今先生笑った顔かわいい、嬉しい、ありがとう。そう、自分の笑った顔がいいんだよね。なんか漫画はあんま好きじゃなくて、そう、笑った顔の方が好き。こんにちは。かりんさんの YouTube ではおとなしかった最近。そう、かりんさんにね、その握手会の時に YouTube 一緒に撮らせていただいたんですけど、そのめっちゃ緊張して、そうあんまりね、こうお話をさせていただく機会があんまりなかったので、すごく緊張しました。昨日公演行きました。あー、嬉しい。どうでしたか？世代交代前夜公演楽しかったですか？こんにちは、こんにちは、こんにちは。見送り会のドラえもん定着してきました。え、もう定着してますよ。もう定着しなかったらもうびっくり。ありがとうございます、ありがとう。めっちゃ大人っぽくて高2に見えないや。本当ですか？嬉しいです、ありがとうございます。初日の直前に泣いてたの意外だった。なんかいろんな思いが込み上げてきて、そのやっと初日を迎えるんだっていう思いと、緊張だったりプレッシャーだったり、その今まで初日を迎えるまでの過程だったり、ゆうみさんの言葉だったり、いろいろひっくるめた時にちょっと思いが溢れて涙してしまいました
姉さんの手紙良かったよね。そうめちゃくちゃ感動しました。私もでもしっかりここで私が泣いたらダメやなと思って必死にこらえました。良ければ全身コーデみたいです。そうあまりね私全身コーデをね載せないのでちょっといつか写真撮って載せたいと思うので待っててください。レイポン号泣してたよね。そうなんかレイポンお姉ちゃんから手紙来たら泣いちゃうみたいな言ってたから私はあお姉ちゃんなのにって思っててそうなんです。お手紙読むのうまくて姉ポンの気持ちしっかり伝わりました。本当ですか。でもちょっと早く読んじゃってそれがちょっと反省点です。ホーピーとレーニャの生誕祭は入れたけど昨日配信で見てた。あそうなんですね。ぜひまた今度足を運んでくださると嬉しいです。ももにゃんさんレインボースターありがとうございます。ありがとうございますごめんねちょっとどこまで読んだ。あ変顔の人だ。いやもう変顔してないのでそういうキャラはやめましょう。もう流れ星ユニットやめて全体曲にしよう。いや本当にそれが一番平等だと思います。みんなしたいって言ってるしね。いいと思う。さゆきちゃんでたまにツイートしとるよ。え見てますよ。いろいろ見てますよ。知ってます。ゆかたんとそれともリーポンと他のメンバーかな。流れ星のこと。流れ星を私は多分できないよ。キャラ的にキャラ的に私は流れ星できないと思ってるからやりたいけどね。こんにちはって。こんにちは来てくれてありがとうございます。ゆかたんのワールド感、もうゆかたんはもうふわふわしてて本当になんていうのステージだけじゃなくてこう日常でもあんな感じやからめっちゃ面白い子です。可愛いし。レイポンの必殺技が可愛すぎた。これでしょ。これとあとキック、もうこれね結構よく頻繁にやってきて、なんなら会うたびにやってきますレイポン。たまには違う髪型を見たいのでメールでお願いします。あもさゆきメールですか。そう私のモバイルメールはさゆきメールというんですけど、そう最近ね宿毛矯正を当ててなかなかねそのヘアアレンジができなくて、あと不器用だからできないっていうのもあるんですけど、ちょっといろんなヘアアレンジリクエストが来たからにはできるように頑張りますので、ぜひ皆さんメール見てください。こんにちは。仕事中に見に来てくださってありがとうございます。変なツイートだけはしてても見てたりしないでください。いや結構見てますよ私。見てます。制服レジスタンスのセンターはさゆきちゃんが、あ嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。水面下で動こうさゆきに映える。そう私結構マジ皆さんのこと知ってますよ、いろいろ。あこれこの人はこの子のファンなんだとか結構知ってます。11日の公演投げて当たるといいな。11日の公演もあるので皆さんぜひ楽しみにしててください。こんにちは。こんにちは。ハロー。ハロー。こんにちは。ごめんね。モバメまだ撮ってなくて今夜登録しようか。ぜひ登録してください。最近はね、あでもこれはちょっとモバメを撮ってくださる方がいるので、あんまモバメについては詳しくは言えないので、ぜひモバメ見てください。待ってます。アミちゃん可愛い。ありがとう。ありがとう。ありがとうすぎる。ありがとう。知られてるのか。そうです、知ってます。皆さんのことマナミン好きなのバレてます。バレてます。そう結構ねマナミンと私のことを好きでいてくれる方がいてとても嬉しいです。マナミンとは仲が良いです。仲が良くてあのねお揃いの服も持ってるし、たまたまお揃いの服とかもあって、そうなんか普通に一緒にいて楽しいです。シンプルに9期生情報も怖いです。違うなんか9期は何やろ、今日この子の班が今日何々さん来てくれるみたいなやったら、あー何々さんねみたいな、なんていうんやろ、みんな
ツイッターとかでなんか多分いろいろ調べてるから、そうわかるかな。全部知っててすごい、そう結構知ってる。そう、え今日最近のファンの方な名前出して、な何々さん来てくれたよねみたいな、そういうのも話す公演終わった後に。じゃあさゆきちゃんのツイートも現実すら、嬉しい、見る、見ます、見るので皆さんぜひ見てくださいね。あやみをめでる会のお二人です。そうです、組長と、こうやって組長じゃない、会長だ、会長と、あと何やろ、私は何やマナミンの撮るさゆきちゃん可愛すぎて感謝すぎ。そう、マナミンは結構撮るの上手くて、まあ、私も結構撮るの上手いんですけどごめんなさい。マナユキってコンビ名も使われてるけど、マナミンとのコンビ名あるの、さゆマナ、マナさゆ、どっちやっけな、どっちかです、どっちか、どっちか、待って、さゆマナ、マナさゆ、さゆマナ、どっちやっけな、ちょっとブログに前載せた気がするんやけど、ちょっとどっちか忘れちゃった、ごめんマナミンちなみに9期でメール取ってるのはマナユキだけです。それはダメですよ、私のことも取ってくださいよ。私結構いい、結構どうですか皆さん、私のメール取ってくださってる方どうですか研究生公演以外に出てみたい公演は、私はあの石田由美さんと一緒にステージに立ちたいので、チーム N さんの夢中ライブ公演にもし出させていただくなら出させていただきたいです。瀬戸りがめっちゃ好きなので、そう、あとは由美さんと同じステージに立ちたいです。組長、本当にすみません、間違えました、本当にごめんなさい。 DD です、すみません、 DD でもいいんですけど、私のことも好きになってほしいです、皆さんお願いします。ということで皆さん、もうそろそろ私は練習をしようかと思います。急にごめんなさいちょっと練習をしたいので、ちょっと男女読みをやっていきたいと思います。さゆきちゃんも撮ってますよ、まなみんとさゆきちゃんですよ。あ、待って、嬉しい、ありがとうありがとう、待って、なんかわかるよ、わかるわかるな、 TT じゃないけど頑張ってる子見ると応援したくなる、嬉しい、ありがとうございます宇宙ライブまたぎおいで、でもね、私はまだまだなので、ちょっと実力をちゃんとつけたいなって思いますじゃあちょっと男女読みをしたいと思います。13位永瀬れんれんさん、ありがとうございます、ありがとうございます。12位まさおさん、ありがとうございます、ありがとうございます。11位かよさん、ありがとうございます、ありがとうございます。10位 30ROW さん、ありがとうございます、ありがとうございます。9位まちかねふくきたるさん、ありがとうございます、ありがとうございます。8位岡さん、ありがとうございます、ありがとうございます。7位まちさん、ありがとうございます、ありがとうございます。6位渋谷ひかるさん、ありがとうございます、ありがとうございます。5位あみさん、ありがとうございます、ありがとうございます。4位高速でソフトクリーム食べるさん、ありがとうございます、ありがとうございます。3位さとぽんさん、ありがとうございます、ありがとうございます。2位やっさんさん、ありがとうございます。あ、ミラーボール、ありがとう、ありがとうございます。1位あみちゃん、ありがとうございます、ありがとう。皆さん今日もたくさんありがとうございました。マッキーさん、ミラーボールありがとうございます、ありがとう。ではちょっとスクショタイムをして、今日は配信を終わりたいなと思いますので、皆さんあのスクショタイムスクショして載せてください、お願いします。いきます、はい、ありがとうございました。ということで皆さん今日も来てくださってありがとうございました。では自主練に行ってくるので、また皆さんこのスクショ載せてください。うさぎポーズ、うさぎ、はいありがとうございました。ということでまたショールームしたら来てください。
そして今撮ったスクショ載せてください。お願いします。見ます、見に行くので。ということで皆さん、今日も私の配信見てくれてありがとうございました。ではまたお会いしましょう。バイバーイ。